こんにちは、無期待の蜜ろうクリームでーす。緑のやつ、黄色いやつ、これを塗ります。まず容器に少し入れる。これくらいの高さです。木工用蜜ろうクリームと一緒で薄く塗ってください。とりあえず半分だけ塗ります。完成です。こんな感じでいい。